それを言えばロージーズ夢だってまだバシッとしてもらってるし、アルパセットも着に入ってるし、まあ、今年の札幌の2歳ステークスのレベルが高いですからね。はいはい、今年も高いですね。その勝ち馬ってだけじゃなくて、5着以内にどれだけどの種を買えるかっていう、うちのはギリギリのところで上演になっちゃいました、ね、あ、最後僕プレゼンターなんですけど、自分の関係馬が出ないので行きたくないよ。俺は普通にスタンドから見てたんですけど